しゃ、出るか。どうする池崎さん、トリック。その池崎さんね、毎回それ聞きますけど、毎回やってるんで、もう聞くのやめてもらっていいですか。ねえ、もうほんとないのよ。ほんとないんだよね。結構ない。じゃあ違うやつを生み出してください。普通はなんか、トゥットルーとかなんか言って終わりだもんね。ショコさんだったらトゥットルーとか、はいはいはい、ネオちゃんだったらシャキーンとかなんかね、はい、なんか新しいやつやってみる。そういう、どうも、サンシャイン池崎です。ドヒューン。さあ、始まりました。それでいいんですね。それを定番の挨拶にしていくんですね。ちょっといろいろアンケート取っていくか。今日はドゥヒューンだったけど。どうも、サンシャイン池崎です。ドゥヒューン、ニョルリンペー。ドゥヒューン、ま、ブチッペー。どれがいいかな。今日のエントリーはどれなんですか。今ドゥヒューンがいいな。ちょっと待って。ギャラクシーチャンネル始まりました。どうも、サンシャイン池崎です。ドゥヒューン。はい、これがエントリーナンバー1。はい、ドゥヒューン。ギャラクシーチャンネルの定番挨拶候補ですね。うん、ドゥヒューン。ドゥヒューン。今日はこれでいってみよう。はい、うん。今日はですね、あの YouTube のですね、定番企画というか、はい、ちょっとやってないのがあったんで、ほう、やっていこう。これをやります、今日は。はい、ドーン、輪ゴム。このね、輪ゴムを顔面に巻くことによって変顔になるっていうやつがあります。出た。あれを俺たちもやろうと。確かに、うん、やってないですね。そうで、面白いじゃない。はい、だからやんないとと思って、はい、だから今日はその輪ゴム変顔をこの一箱全部でやろうと思います。一箱全部でやるんですか。そうですね、これね、だいたいね、500本ぐらい入ってるらしいの。はい、500、780入ってるらしいんだけど、はい、全部つけたろうかなと思って。やっぱそこはギャラクシーバージョン。ギャラクシーバージョン、つければつけるほど面白いはずだから。500もいったら、でも、うん、逆にもう面白くないんじゃない。そんなことないの。ね、スイカがあるじゃん。はい、スイカに輪ゴムをさ、はい、ずっとやる動画してる。ああ、どっかのタイミングでブシャ。そうなるかもしれないです。僕が。いや、それはちょっと面白いじゃん。バーン。それを目指します。うん、まあ多分500本やるから、うん、何本目が面白いかとかもあると思うの。なるほど。それもちょっと検証しつつ。ああ、いいですね。まあそれでちょっと面白変顔をとりあえず目指しましょう。極み。さあ、というわけでやっていきましょう。まあ他の人のやってるの見てると、だいたい15本20本ぐらい多くて、そんな中俺らは500を目指すから。いきます。それはね、やってみないと分かんない。いや、僕今の間に他の人の見てたんですよ、うん、やっぱもう20本いかないぐらいでもうギブアップしてますよ。そうだよね、やっぱスイカを破壊するぐらい威力あるから、はい、すごい量だわ。これまだまだワンサが出てくるよ、これ。サが出てくるぞ、これ。すごいな、これ。お得だね。100均で買ったんだよ。ほら。いや、それスイカパーなりますって。本当にパーってなるかもな。頭蓋がやられるかもしれない。これを全部はめようと思います。豆絞ってじゃあ、うん、やっていきますか。はい、じゃあ1個目いきます。はい、お、いけるぞ。いや、それ1本ぐらいいけるでしょ。痛くねえぞこれ。あ、ごめん、いけます。すいません。え、どう行くのがいいのかな。まあそこら辺じゃないですか、やっぱ、うん、2本目、まあ、デコに、はい、分散させた方がいいんだろうな、はい、でおもろ顔を作んないといけないから、こう斜め行った方がいいとかあるのか。そうですよね、うん、5本目。
いや、これいけんじゃない、マジで。まあまあ目指していい。いいっすよ、500を、マジで。はい。足下から埋めていこうかな、この辺ドライから。はい。9。あ、でもここあれだな、滑っていくな。やっぱ口に引っ掛けるのがいいかもしれないわ。今どう？普通です。ちょっと10見ます。10見せてください。池崎さんが、うん、なんか思ってるより、そうなんか手応えを感じてないんだよね。ちょっとじゃあ、うん、行きましょう。なんかだね。まあまだ10ですから。10だからね。こ、はい、の状態でさ、はい、あの加工アプリしたらどうなの？加工アプリを取る。加工アプリ、あの TikTok みたいな、かっこよくないな。はい。をやってみたら。やってみたら。ちょっと待ってよ。TikTok のやつをやるんですね。はい。3、2、はい。加工アプリでもかっこよくできるのかって話だよね。輪ゴム VS 加工アプリ。なんか趣旨変わってきた。今のところこれです。お、かわいいね。あ、かわいいじゃん。うん、うん。かわいいかわいい。TikToker って感じ。かわいくもしたいですね。かわいくもありたい。かわいくもありたい。さあ、11本。これで11本。はい。今んとこね、痛み的なのはまだ大丈夫ですね。これいけんじゃない、マジで。16本。俺、肌つれんかな、あんま痛くないな、今のとこ。17本。もうちょい下の口のとことかも痛い。ここら辺とか、唇の下。この辺で、ね、はい。そうです、そうです。ああ、変な顔です。20。今20本です。一回経過してみます。うん、痛いよ。まず普通の状態。はい。そして、TikTok。まず普通の状態、うん、これです。ああ、ちょっと老けたね。TikTok、うん、これです。かわいいじゃん。TikTok すごいね。はい、TikTok まだ TikTok が勝ってます。輪ゴムでは勝ててない。ちょっと負けへん。なんか苦しくなってきたわ。なんか。21本目。なんかね、息苦しくなってきてるんだよな。圧迫されてる。22。 100目指すか、まずは。池崎さん、これ思ったのが、うん、他の YouTuber は、うん、面白フェイス作りに行ってるんで、うん、斜めとかガシガシやって、うん、面白くしてるんですけど、うん、池崎さん本数目指してるんで、うん、地味なんですよ。そのやっぱ痛くないとこ狙いにいってるから、うん、そうだね。正直この顔面輪ゴムの割に、うん、すげえ地味な絵にはなってます。そうだね、なんか、はい、受けてないなって思ってる。そうですね、うん、あんまり受けないですね、うん、見てても受けてないよね、はい、でもまあしょうがない、はい、なんだっけ、22?26 ですね。26? はい。やべ、痛え。あれ、ちょっと勝ってきたか。30。お、強いじゃん、強くなってきたね、はい、うん、チャーシューみたいな。30。おお、 TikTok といい勝負になってきた。いい勝負になってきたね、はい、うん、なんか腫れてきてるね、顔がね、なんかね、はい、よし、いくよ。今30ね、はい、30です。10いけるか、40いけるか。これ正直言っていい、はい、結構いて。いやいやいや、あと470本ありますよ。あ、そう、はい、なんかね、首いてんだよな。首に来てんな、ここ。ここすごくない、ここ。ここいってんだよ、ここ。確かに、ここら辺で稼いだらどうですか。あー、はい、頭蓋骨で、はい、この辺で稼ぐわ、はい、
この辺があんま痛くないから、はい、ちょっと首くるね、首。35怖くなってきた、マジで、はい、40。いやここも痛くなってきた。今40です。でも見た目変わってないよね。見た目変わってないです。やべ、首めちゃくちゃ痛い。50まで行ってみます。50行ってみよう、頑張って。そしたらおでこ以外の方がいいかも。おでこも今めちゃくちゃ痛くなってきてば、はい、51。ただ首、41。首はちょっとこれ以上増やさない方がいいかもしれない。42。血がね止まり始めてる感じするな。はい、はい、初めてかも。お蔵入りの匂いを感じてきた。40やってたぞ。池崎さん、池崎さん、うん、俺すげえその匂い感じてきた。ちょっと待って、池崎さん、うん、お蔵入りの匂いがしてきた。ちょっと待って、いって、そんなことはさせない。え？ここから面白出来事を作ってやるぜ。46。うん、はい、47。48。49。50。池崎さん、じゃあ、うん、写真撮るんでそれ見て、もうオクラかどうか自分で判断するっていう。ちょっと待ってくれよ、こんなにきついのに。めちゃくちゃ今首痛いんだよ。 TikTok、 キュンしてください。キュン。さあ、はい、ちょっと自分で判断してもらっていいですか。ああ、はいはいはい、 TikTok。 ちょっとオクラかも。ちょっとギャラクシーチャンネル始まって今まで撮ってきたやつ全部出してますけど、うん、ちょっと初かもしれないですけど、なんだろうね、なんか面白くないね。ちょっとなんか要素足してみます。なんか足したくないかもしれないな。何出す？顔面ワグも50本やりながら。50すごいと思うね。途中でつまんないって判断したので、うん、何すれば面白いかな、この状態で。それかもうギャラクシーチャンネルでは意地でもやらなかったふーちゃん大ちゃんを出す。ちょっとプライドがあるからふーちゃん大ちゃんを使わずにやってきましたけど、うん、ちょっともう緊急事態なんで初めてふーちゃん大ちゃんに出てもらう。あとそろそろこれ撮んねえと、はい、意識が飛びそうだ。池崎さん、うん、一旦撮りましょうか。一旦取ったら、でもいよいよオクラよ、これ。もうつけれないよ、これ。はい、うん、まあ、こっちサイドは取ってもいいと思ってますけど。ギャラクシーの皆さん、楽しんでます？多分ね、うん、こっちと一緒だと思います。ちょっと一回取りましょう。一回取るか、はい。見てて心配にもなるし。もしかしたらよ、はい、取ったら面白くなってるかも。あ、なるほど。そっか、跡とかがついてる。そう、はいはいはい、こんなにつけた人いないですからね。そうそう、50でもすごいんだから、はい、外してる時もなんかハプニング起きるかもしれないですもん、ね、そう面白いことが起こるかもしれないよ、はい、やっぱギャラクシーチャンネルって今までずっと面白い動画作れてるから、なんか起きてきましたもんね。そう、必ずギャラクシーを信じろ。複雑に絡み合ってるね。一旦僕目閉じます。もうちょっと目閉じます。そう、皆さん閉じてて、撮り終わったら行ってください。やっぱ50本なかなか、ね、撮るのにも時間かかるわ。はい、あー、今、あー気持ちいい。50本撮りました。せーの。池崎さん、うん、ちょっと撮ってあげます。こっち見てください。全然面白くない。ちょっと赤くなっただけじゃん。いかがだったでしょうか。いや、締める
閉めるな閉めるな。いいんじゃないもう。キワビ。どうします。いやこれ思ったより、はい、難しいね。うん、やっぱりだからみんなは面白い顔作りに行くから、うんうん、まあ多少というか面白くなるんだね。はい、変なところにわざと引っ掛けて、うん、豚鼻にしたり、うん、本数少なくて、うん、本数目指すってのがもう間違ってたのかな。間違ってた。500絶対いけねえし。じゃあちょっと最低のこと言ってもいいですか。うん、いいよ。次頑張ります。次の動画次頑張るか。次の動画頑張りましょう。やっぱギャラクシーチャンネルも失敗することあります。ありますね。うん、たまには。さあというわけでギャラクシーチャンネル皆さんいかがだったでしょうか。いやでもね、逆に成功じゃない。逆に言ったら意外と楽しんでもらえるかもしんないよね。逆に言ったら全然楽しめない。でもやっぱこれがリアルだから、皆さんギャラクシーチャンネルはねリアルをお届けするから、これがリアルだ、これがリアルだ。はい、この機会にチャンネル登録ポチッとよろしくお願いします。